動画編集で絶対に使うべき効果音10選、10個すべて無料で、これ使わないとあなたの動画の再生数は 83% 減少します。有名な YouTuber や TikToker はみんな使ってるので、後から見返せるように保存しておいてください。動画の最後に効果音素材すべてあげます。他にもシチュエーションごとに使える効果音を30個用意したので、欲しい人はフリーとコメントしてこちらからどうぞ。